日本头一位查甫的首相高市早苗上任以来，就受到各界关注。即马毋但伊的施政发言作风，就连伊咧关卡网伊咧用的笔，嘛拢引起正人的讨论，销量大大增加，卖价拢无回。働いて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 参ります。 即马人气非常悬的日本首相高市早苗，伊的一举一动，大家拢紧紧看。伊当选自民党总裁的时阵，坚定的开口，强调要替国家拍拼的这段单位，随行选做年度的10大流行语。除了安尼以外，伊第一天加入办公室关的乌色卡网，嘛正做女性讨论的焦点。今回話題にしていただく前までは、40代ぐらいの方の働いている女性の方が多かったです。ただ今回の SNS で話題にしていただいてから、20代ですとか30代のお客様からのお問い合わせだったり注文も増えている状況です。网友把这个卡网叫做早苗包，是东京一间145年历史的手工批革工坊做的。业者讲饭手上的福气，公司网站的流量突然间就翻100倍。若目前这8个涉水的卡网拢总卖甲空，注文的人就要等到明年8月才会使摕到货。高市正爱用的这支粉红色的笔，乡亲嘛真爱。不管是店面还是网络，定卖甲欠货。伊的底頭章甲笔仔清茶，嘛正做即马上届时行的打扮。今までそういうなんていうのかな、総理大臣を応援するみたいな全くメンタリティそういうメンタリティなかったような人たちにとってかっこいい女性像を応援したい、ああいうような形の憧れのようなものとして捉えられる側面があったからではないかと思ってます。伫咧高市进前，另外一个引传流行的人物是英国凯特王妃。这年来，伊拢是频繁的搭配，定穿英国较细间的品牌，一穿起嚟大家就抢个要买。也有侪装下的物件，拢是来自西班牙的快时尚品牌，像讲外套、洋装，也佮有耳高，只要伊一穿，马上就会大欠货。值得注意的是，伊嘛捌赶台湾设计师设计的卡网，嘛互这个品牌请到国际去。公司新闻张惠敏编译。